今日はガトーショコラを作っていくぞ。俺の先行、チョコマジシャンガールをゴッドハンドクラッシャー。遠熱伝導場を発動し、チョコマジシャンガールをセット、そしてクリスタルアバターを融合。これによりチョコマジシャンガールはドローンへと進化する。ドラゴンエッガーを破壊し、遠心分離フィールドを発動、そしてニュートを召喚し超融合。さらにドローンとミノタウルスを生贄に捧げ、攻撃力をアップ。やるな、カイバー。俺は小麦粉とココアパウダーを天よりの放殺し融合、そして超融合を発動し、スタンバイフェーズごとにドラゴンエッガーの白身にニュートを加えるぜ。これによりクラウディアンシープクラウドを召喚し、ドローンと融合することで神を降臨させるぜ。オシリスの鉄球流、超電導波サンダーフォース。だがそれは読んでいたぞ。永続魔法強天道地を発動、貴様のモンスターは破壊される。さらに砂糖を天よりの放殺し、サウザンドナイフを発動することでマドルチェプリンセスチョコアラモードをエクシーズ召喚。終わりだー、遊戯。だが本来カカオから作られるチョコレートはブラックチョコレートであり、ミルクと砂糖を加えることで一般的な甘く口当たりの良いチョコレートになるが、このミルクチョコレートの開発に関わったのはキットカットを販売するネスレの創業者アンリ・ネスレであるため、ラーは俺のしもべとなる。マリック、ガトーショコラのガトーはフランス語で焼き菓子を意味するぜ。俺はこれでターンエンド。よかったらチャンネル登録もしてくれ。